도서관에 있는 주인공 사쿠타. 바니걸 복장으로 도서관을 지나다니는 여자를 발견합니다. 그녀가 보이지 않는지 그 누구도 신경 쓰지 않는데요. なんだありゃ。 그런 그녀를 빤히 쳐다보자 君にはまだ私が見えてるんだ。桜島先輩ですよね。君、峰ヶ原高校の生徒なの？ 2年1組のあずさ川作太です。先輩有名人だし。今日見たことは忘れなさい。忘れろって言われても。この番組は애니모아のスポンサーの提供でお送りします。 다음날 학교에 가는 사쿠타. なあ国見、桜島先輩のこと見えてるよな。そら有名人じゃん。活動休止中とはいえ芸能人じゃん。1年の最初の頃は全然学校来てなかったらしい。まともに学校来るようになったのは夏休み明けだったって。 굳어져 버린 학급의 형태는 바뀌지 않는 문화 때문에 마이는 친구 없이 겉돌며 눈에 띄지 않게 생활했던 것입니다. 학교길의 지하철역에서 마이를 만나게 되는 사쿠타. あれ絶対桜島舞だよな。一応取っとこうか。もうちっとこっち向かねえかな。そっちは盗撮野郎ですか？ 마이를 도와주게 됩니다. 昨日のあれは何だったんですか？私、6歳で芸能界にデビューしたの。 어딜 가나 알아보는 사람이 있고 시선이 주목되는 것에 지쳐버린 마이. それでいつからか願うようになったの。私のことを誰も知らない世界に行きたいって。私のことが見えてない人がいるって最初に気づいたのは4連休の初日。 아무도 마이를 알아보지 못하고 치고 지나가기까지 합니다. 最初は気のせいだと思った。でも帰りがけに入った喫茶店で、すいません、すいません。いらっしゃいませ。だから他の場所でも同じことが起きないか調べて回っていたの。この格好なら見えてたら見るでしょ。そういう話をなんて呼ぶのか僕は知ってるんで、思春期症候群ですよね。 마이에게 무언가를 보여주기 위해 집으로 데려온 사쿠타. 대뜸 옷을 벗기 시작하는데요. 가슴팍에 엄청나게 큰 흉터를 보여줍니다. 妹の楓です。クラスのリーダー格の女子から嫌われてコミュニティで悪口を書かれまくったんです。そしたらある日、 갑자기 여동생의 몸에 상처가 나는 광경을 목격합니다. その傷もその時に？それが病院送り事件の真相？ええ、 마이에게 나타나는 현상을 알아보는 사쿠타. 桜島そんな人いましたっけ？見えなくなるということだけじゃなくて、その存在さえも。 과학부인 후타바와 함께 마이의 현상에 대해 연구를 하는 사쿠타. 観測者によって確認されるまで存在は確定しない。演技の仕事をしたいなら続ければいいのに、中3の時に出した写真集が原因なんですよね。 매니저였던 엄마가 중학생인 마이에게 수영복 화보 촬영을 강행시켰고 복수하려는 마음에 연기 활동을 중단했던 마이. 活動休止の理由、誰に聞いたの？ 기자에게 사춘기 증후군 사진을 내어주고 정보를 받았던 사쿠타. 家まで取材のカメラが来るわよ。 마이는 기자에게 사쿠타의 사진을 지울 것을 부탁하며 연예계 복귀 소식을 알려줍니다. 母の事務所には戻りません。復帰は別の事務所からになります。ドラマや映画の仕事は好きだったし、その気持ちに嘘をつき続けてたから、思春期症候群なんておかしなことになってるのかもって。日曜日付き合いなさい。2時半に江ノ電藤沢駅の改札前。 마이와 데이트를 하러 가는 사쿠타. 우는 여자아이를 발견하는데요. お兄ちゃんがママを探してやるから。僕は一緒に母親を探そうとしてただけだ。ごめんね。 그러고는 자기 엉덩이를 차라고 내어주는 여자. 그러다 지나가는 경찰에게 걸려 철컹철컹. 마이와의 약속에 늦어 뛰어가는 사쿠타. 私を1時間38分も待たせるなんていい身分ね。 해안가에서 마이의 엄마를 만나기로 했는데요. 芸能界復帰の話、ちゃんと話しておかないとね。 엄마는 마이를 보지 못하고 지나칩니다. あなたなの？私をこんなところに呼び出したのは。舞さんの後輩です。誰よそれ？あんたの娘でしょ。私に娘なんていないわ。 마이를 기억하지 못하고 문자를 보낸 사람도 지워져 있습니다. 変ないたずらはやめなさい。これ以上は付き合ってられないわ。 마이와 연락했던 기자도 마이를 기억하지 못하는데요. 作田以外には見えなくて忘れられてることが分かって何になるのよ。ずっと僕がそばにいられる。 집에 돌아가지 않고 밖에서 밤을 지새게 된 두 사람. 私を諦めないでいてくれてありがとう。おはようございます。一睡もできませんでした。 다음날 학교. あずさ川、私たち以外桜島先輩のことを忘れているかもしれない。なあ、桜島先輩知ってるよな。わかんないよ。なんで忘れてんだ。 후타바의 연구 결과를 듣는 사쿠타. 昨日の夜は寝たか？一睡もしてない。私も一睡もしてない。理由はそこにあると思う。思春期症候群なんてものが起きる前から
あの人が学校の中で空気のように扱われていたことに糸口はこの学校の空気にあるように思える。それってつまり昨日の夜、もし眠っていたら僕も今頃。意識が途切れたタイミングで空気化の現象に飲み込まれてしまうんだろう。 잊지 않기 위해 잠들지 않으려 노력하는 사쿠타. 마이를 잊지 않으려고 그녀에 대한 일들을 모두 기록해 둡니다. 다음날 시험을 치르는 사쿠타. 眠ったら忘れる。眠るな双葉。お前覚えてるか？何のこと？お前の仮説は正しかったわけか。 그리고 다음날 3일 밤을 자지 않아 거의 좀비가 된 사쿠타. 何を買ったの？やっぱり寝てないんだ。テストで100点が取れたらご褒美をあげるから。ならこないだできなかった鎌倉デートをするっていうのは？サクタの未来を保証してくれる人は誰もいないの保証はどっち？こっちは受け負うって意味で、こっちは守るっていうような意味。 사쿠타는 공부하다 결국 잠들어 버리는데요. ちゃんと聞いたみたいね。だからもう十分。今日までありがとう。それとごめんね。さよなら。 아침에 눈을 뜬 사쿠타. 책상 위에 글을 보게 됩니다. 마이의 이름이 지어져 있네요. 彼女ができたら埋めろってことか。 전혀 눈치채지 못하고 시험을 치르는 사쿠타. 보증과 보장을 보자 어제의 기억이 떠오르기 시작합니다. あれ 그렇게 마이에 대한 기억도 차츰 돌아오기 시작하죠. 밖으로 달려나가는 사쿠타. これから僕が相手をするのは空気だ。いいかお前ら、あずさ川作田は3年1組の桜島先輩のことが好きだ好きだ。バニーガールの格好だってもう一度見たい。キスだってしたいんだ。そんなに大きな声で言われなくても聞こえてる。 분위기를 바꾸는 데 성공해 마이를 세상에 드러낸 사쿠타. 忘れないって言ったじゃない。絶対に忘れないって。反省しているので許してください。ねえサクタ、今の1ヶ月後にもう一度言って。みんなほんと空気を読むのが好きよね。サクタが同級生を病院送りにしたっていう噂デタラメだから。そこの二人ちょっと来い。こうして世界は桜島舞を取り戻した。 사쿠타는 뉴스를 보는 동생을 뒤로하고 등교합니다. 寝癖立ってるぞ。これはそういうヘアスタイルなんだよ。 마이가 만들어 온 도시락을 맛있게 먹고 舞さん好きです。付き合ってください。1ヶ月間同じこと言われてると何も感じなくなる。言わせておいてひどいな。舞さん全然その気なさそうだし。ダメとは言ってない。いいの？いいよ。 마이의 승낙으로 정식으로 사귀게 된 두 사람. どうしたんですかお兄ちゃん。今日から晴れて僕と舞さんは。 그런데 어제와 똑같은 뉴스가 나오는데요. このニュース昨日も見たよな。見てませんけど。寝癖立ってるぞ。これはそういう髪型なんだよ。この会話昨日もしなかったか？してないと思うぞ。 자신에게만 하루가 반복되고 있다는 사실을 알게 된 사쿠타. 今日が昨日ってことなら舞さんと僕もまだ付き合う前の段階。好きです。付き合ってください。 1ヶ月間同じこと言われると何も感じなくなる。 마이와의 일까지 모두 똑같았고 よかったら俺と付き合わない。 고백을 받고 있는 여자아이를 목격합니다. 그리고 다음날 또다시 반복되는 뉴스. これは双葉に相談だな。あずさ川の大好きな思春期症候群なんじゃないの？てかなんとかしてくれ。タイムトラベルじゃなくて未来予知って意味。ラプラスの悪魔って聞いたことない？悪魔だけは繰り返される6月27日の記憶を持ったまま前回とは違う行動をとってる可能性が高いんじゃない？ 그렇게 저번과는 다른 행동을 하는 사람을 찾기에 나선 사쿠타. 마이와의 점심을 먹으러 가다가 발견하게 되는데요. いたよラプラスの悪魔。古賀智恵1年生です。尻を蹴り合った仲なんだし。それ忘れて。今日は何度目だ？僕は3度目だ。私も3度目。嫌なこととか悩んでることないか？6月27日を抜け出すヒントがそこにあるかもしれない。 그때 누가 들어오는 소리에 교탁 밑으로 숨게 됩니다. いいからさっさと告白されてこい。だって前澤先輩はレナちゃんの憧れの人なんだよ。だったらさっさと告白されて振ればいいだろう。絶対にクラスでハブられる友達の好きな人なんだよ。 다시 들어오는 남학생. 오해받기 딱 좋은 상황에 처합니다. 마이에게도 들키게 되는데요. 説明をさせてください。話しかけないで。どうせ明日も今日やり直すんだろうしな。 하지만 반복되는 하루가 끝나고 다음 날로 넘어가 버리고 맙니다.
사쿠타가 일하는 레스토랑에 오게 된 코가. 코가의 친구들이 찾아와 진짜 사귀는 사이인지 의심하기 시작하고 僕と古賀が付き合ってる的な誤解をそのままにしてほしいとか言うんだろ 여름방학까지만 사귀는 척 해달라는 코가. 따돌림을 당할까 무서웠던 코가에게서 여동생의 모습이 생각나 제안을 수락합니다. 마이에게 변명과 사정을 설명하는 사쿠타. 今回だけは多めに見てあげる。 사쿠타와 가짜로 사귄 후 이상한 소문으로 겉돌게 돼버린 코가. やりまくってるらしいぜ。最近の一年はお盛んだな。 코가에게 고백했던 남자와 싸움이 붙게 됩니다. やりまくってる冗談じゃない。僕は童貞だ。終業式の後は開けておいてね。海デートの帰りに喧嘩したって想定だから。 그렇게 함께 바다에 놀러가게 된 두 사람. 今日までありがとう。 가짜 연애의 이별 후 다음날. 朝ですよ。世の中には夏休みというものがあるんだぞ。夏休みは明日からですよね。 또다시 하루가 반복되고 있습니다. なんかまずいことあったのか。またループしただろ。古賀は1回目なのか。その子がラプラスの悪魔なら答えは簡単でしょう。彼女は嘘をついている。 예정대로 바다에 간 후 똑같은 하루를 마무리하게 되고 또 하루가 반복되어 세 번째를 또 네 번째를 맞이하게 됩니다. 海こっちだよ。海は飽きたってこと？ 둘은 바다가 아닌 에노시마에 가게 되는데 僕が気づかないと思ったか。 코가가 사쿠타를 좋아하는 마음을 눈치채고 자기 마음은 변하지 않는다고 이야기합니다. 100回やっても。 1億回やっても変わらない。同じことを繰り返しても古賀の気持ちだってずっとそのままだ。なんで朝起きると昨日よりも気持ちが大きくなってるの？もう自分に嘘をつくのはやめろ。好き。私は先輩が好き。 ほんと頑張った。 반복되는 미래 시뮬레이션이 끝나고 다시 처음 반복한 날부터 정상적으로 시작하는 사쿠타. 1ヶ月間同じこと言われてると何も感じなくなる。じゃあ新しい恋を探すしかないな。今までありがとうございました。ダメとは言ってない。ならいいの？うんいいよ。 마이와의 관계도 원래대로 돌려놓고 코가는 남학생의 고백을 예의 있게 거절하며 모든 것을 원래대로 돌려놓습니다. 여름방학이 끝나고 개학을 맞이한 학생들. 사쿠타는 말도 없이 학교에 나오지 않는 마이를 찾습니다. マイさん。あんた誰？マイさんと清いお付き合いをさせてもらっているあずさ川作太ですが。こんな死んだ目の男がお姉ちゃんの彼氏なわけあるかっつーの。お前誰なんだ？その子は豊浜のどか。今は私が桜島舞。私とこの子の体が入れ替わってるのよ。思春期症候群だと思う。またか。 이번에는 아이돌인 여동생과 마이의 몸이 바뀌게 되었는데요. 離婚した父親が再婚してできた母親違いの妹。昨日夜遅くに突然訪ねてきたの。家に帰りたくなかったんだって。元に戻るまで私はのどかとして、のどかは私として生活していかないと。 서로의 일정을 공유하는 노도카와 마이. 思春期症候群を引き起こしているのは人の不安定な精神状態じゃないかと私は思ってる。当然あずさ川も気づいているんでしょ。よくできた姉へのコンプレックスだな。 하고 싶은 말이 있지 않냐며 대화를 시도하는 사쿠타. お姉ちゃんなんて大嫌いとかさ。家出してきたってことはどうせ親と揉めたんだろうしな。その理由が舞さんだって言ったらそりゃ舞さんのこと嫌いにもなる。私はずっと比べられてきた。小さい頃からずっと。その度に私はお母さんから怒られた。なんで私の邪魔をすんの？私の頑張ったこと全部台無しにしないで。 마이에 대한 마음을 다 털어내는 노도카. 私ものどかのこと嫌いだったから。別にのどかのせいじゃないけど、私のわだかまりも分かって。 노도카를 자기 집에서 지내게 하고 사쿠탄에서 자게 된 마이. 마이와 노도카는 바뀐 서로의 일에 매진합니다. 마이 대신 광고 촬영을 하러 온 노도카. 상태가 좋지 않아 보이는데요. では本番回します。 결국 과호흡으로 쓰러지고 맙니다. 撮影は中止になりました。痛感したんだと思いますよ。桜島舞に寄せられる信頼の厚さとか期待の大きさとかを。 사쿠타에게 여벌 열쇠를 주며 노도카를 부탁하는 마이. 和室の戸棚は絶対に開けないこと。ひでえな。 사쿠타는 절대 열지 말라 했던 찬장을 열어보는데요. 내용물을 확인하고는 たく早く仲直りしてくんないかな。 쓰러져서 취소된 광고에 재촬영이 들어간 노도카. はいオッケー。お疲れ様。無事に終わってよかったな。お姉ちゃんみたいになるのはやっぱり無理。毎日毎日こんなプレッシャーの中で生きていくとか。舞さんみたいになりたいのか。
前はなりたかったんだと思う。 노도카의 엄마를 마주치는 마이와 사쿠타. のどかはどこですか？お話が見えないのですが。あなたの家にいるんでしょ？本当にいません。のどかから連絡あったら早く帰ってくるように伝えてちょうだい。 사쿠타는 오랜만에 따로 살고 있는 아빠를 만납니다. 楓はどうしてる？この前家に帰ったら制服着てた。このままじゃいけないんだって気持ちは楓も持ってるんだと思う。 노도카와 함께 마이의 콘서트를 보러 온 사쿠타. 무대를 잘 해내는 것도 모자라서 다른 멤버의 실수까지 커버한 마이. 그런 마이를 보고 충격을 받는 노도카입니다. 次回のシングル曲のセンターはトウカちゃんだ。ズッキーや他のみんなに負けないように頑張る。 센터까지 따내는 언니를 보는 노도카. よかったよかったわね。お母さん、私の前ではあんな顔したことない。やっぱりお母さんはお姉ちゃんが良かったんだ。海行きたい。 쓸쓸해 보이는 노도카를 위해 바다에 함께 와준 사쿠타. おい、私のことなんか誰も必要としてないんだ。お前に何かあったら舞さんは絶対に悲しむ。見せてやるよ。何よこれ。開ければわかる。 상자를 열어보니 들어있던 것은 노도카가 썼던 편지들. これでお前のこと嫌いだなんてあるわけないだろ。本当の妹じゃない。お姉ちゃんは迷惑だったんじゃないかって思うと。舞さんはどう思ってました？ 그때 엿듣고 있던 마이가 등장합니다. お姉ちゃんかっこよかった。その度に勇気をもらえた。だからのどか妹になってくれてありがとう。私より先にセンター曲もらっちゃうの？だって練習したもの。やらなきゃいけないことを辛くてもちゃんとこなして、そういうかっこいいところが大嫌い。 그러자 손을 들어 애꿎은 사쿠타의 뺨을 때리는 마이. なんか甘っちょろいこと言ってたからついカッとなって。のどかハイタッチの列にお母さんいたでしょ。この手を握ってきたのどかのお母さんの手震えてた。ずっと不安だったんだと思う。だからこれからはのどかの選んだことで喜ばせてあげなさい。お母さんに言われたことじゃなくってね。 눈물겨운 화의 끝에 원래의 몸을 되찾은 두 사람. かえちゃんの幼なじみの加野琴美です。 여동생이 학교 친구를 만나 이야기를 나누게 된 사쿠타. かえちゃんに対するいじめのことが学校で問題になったんです。みんなから死ねとか消えろとか言われるようになって、今度はその子たちが学校に来なくなりました。かえちゃんは元気ですか？元気だよ。家が好きすぎて家から出られないんだけどさ。 집으로 돌아가자 중대 발표를 한다는 카에데. 今年の目標です。お兄ちゃん以外にいないのか？これです。とりあえず外に出たくなるような目標を増やしたらどうだ？パンダを見に行くとか。楓、外に出られるような気がしてきました。 카에데는 마이의 도움으로 전화받기 연습을 합니다. おめでとう楓ちゃん。よくできました。やりましたよお兄ちゃん。これで私からの電話には出られそうね。 무리한 탓인지 쓰러져 버리고 마는 카에데인데요. この調子なら明日は外に出られるかもしれません。 밖에 나가기 위한 작전을 보여주는 카에데. 마이는 카에데를 위해 예쁜 옷을 잔뜩 가져다 줍니다. よし、行くか。次はお兄ちゃんの背中に合体です。よし、わかった。こんながっつり行くのか。怖いなら今日はこのくらいで勘弁してやってもいいんじゃないか。嫌です。楓はこのままでいるのが怖いんです。 그 말을 듣고 함께 문을 열고 나가주는 사쿠타. もう外ですか？まだ玄関だ。今度こそ外ですか？まだ先だな。やっぱりやめます。 사쿠타는 그런 카에데를 등에서 떨어뜨리게 되고 お兄ちゃん、わかりましたね。悪かった。嘘を言って。外に出られたのが嬉しいんです。それから楓はちょっとずつ外に出られるようになって。 그렇게 점점 용기를 내 근처 공원까지 나갈 수 있게 되었습니다. 마이, 노도카와 함께 바다까지 나오게 된 카에데. かえちゃん、 누군가가 카에데를 부르는 소리에 고개를 들어보니 私だよ、加野琴美。ごめんなさい、知らないです。どういうこと？楓には記憶がないんです。 2년 전 따돌림 이후 해리성 기억상실 진단을 받은 카에데. 원래의 카에데와는 말투도 행동도 모든 게 달라졌습니다. 楓とは違う。何もかもが違う。退院したその日、僕は一冊のノートとペンを買って帰った。名前なんだけどさ、ひらがなで楓にしよう。今ここにいるのは今の楓だから。お兄ちゃんだけです。楓のことを分かっているのは。
학교에 돌아온 사쿠타. 교복을 입고 있는 카에데를 발견합니다. 그런 카에데에게 어제 만난 친구가 준 책을 건네줍니다. 그 안에 들어있는 쪽지를 발견하는데 コミちゃん。 楓今 기억을 찾은 듯 하더니 다시 쓰러지고 맙니다.楓の意識が戻りました。今回倒れたのは楓の記憶が戻る兆候かもしれないそうです。今度は今の楓の記憶が消えてしまう可能性があるって。 학교에 가고 싶다는 카에데와 함께 나온 사쿠타. 하지만 카에데는 아직 학교에 가기엔 무리인 듯 보이는데요. 僕が楓を学校に行けるようにしてやる。 카에데를 데리고 동물원에 온 사쿠타입니다. 카에데가 좋아하는 판다를 보여주기 위해서 온 것이었는데요. これ年間パスポート。楓の分これがあれば毎日だってパンダに会えるぞ。何度も来て、楓は元を取りたいと思います。 집으로 돌아가는 길 카에데에게 지름길을 알려줍니다. お兄ちゃん、ここ、学校ですよ。 학교가 무서운 카에데를 위해 밤에 몰래 와준 것이었습니다.楓の初登校だな。ここが楓の教室なんですか？今度はお昼の学校に来たいです。今日でノートに書いた目標の全部に丸がつけられます。楓、明日はお昼の学校に行けるような気がします。明日が待ち遠しいです。 그렇게 다음 날이 되어 카에데를 깨우는 사쿠타. おはようお兄ちゃん。あれ、お兄ちゃんだよね。楓お前私の部屋こんなだっけ？楓なのか。 기억을 잃기 전 원래의 카에데로 돌아오게 됩니다.楓の記憶が戻ったみたい。記憶を失っていた間のことは何も覚えていないようですね。しばらくすると記憶の空白部分に戸惑うようになってくると思います。 완전히 카에데로 돌아온 것을 확인한 사쿠타와 아빠. どこ行くの？ちょっとトイレ。またパンダ見に行くんじゃなかったのかよ。年間パスの元取るって言ったじゃないかよ。明日には学校にも行けそうだ。行けそうだって言ってたんだよ楓は。 기억을 잃은 카에데가 그리워져 슬퍼하는 사쿠타. 楓はお兄ちゃんに後悔してほしくありません。楓の夢をいっぱい叶えてあげたって胸を張ってほしいんです。楓がいなくなってもお兄ちゃんには楓のことを笑いながら思い出してもらえたら嬉しいです。全部お兄ちゃんのおかげです。お兄ちゃんの妹になれて楓は幸せです。 카에데가 태어나는 날 学校に行きたい。行けるようになりたい。大丈夫だと思う。私は一人じゃないもん。